症対策に関してお客様にお願いがございます。車内ではマスク着用にご協力をいただき、会話は控えめにお願いいたします。座席の回転はご遠慮ください。携帯電話の通話はデッキでお願いいたします。また電子機器類は音が出ないよう周りのお客様へのご配慮をお願いいたします。車内は全席禁煙となっております。おタバコは喫煙ルームでご利用ください。普通車の喫煙ルームは3号車、7号車、15号車に、グリーン車の喫煙ルームは10号車にございます。また喫煙ルームは一度にご利用できる人数の制限を設けています。一度にご利用できる人数は各喫煙ルームに掲示をしています。合わせてご協力をお願いいたします。
とうございました。まもなく新富士です。We are stopping at 新富士 Station. The doors on the left side will open. Thank you.